相次いでいます。札幌市では道路が冠水したり、山沿いで土砂崩れが発生するなど60件以上の通報がありました。また現在も北海道東部では川の水位が上昇していて、気象台は4つの川に氾濫注意情報を出しています。北海道は東部を中心に夜遅くまで雨が続く見込みで、河川の氾濫には厳重な警戒